おはようございます。こんにちは、こんばんは、豆腐です。ってことで、今日も元気にサカツクやっていきたいと思います。よろしくお願いします。さて、本日は何の話をしていくかと言いますと、こちらですね。ディディエ・ドログバ登場、スーパースターフェスレジェンズ解説させていただけたらと思います。いや、好きな人多すぎませんか、ドログバは。私もね、ドログバめちゃめちゃ好きなんですよ。めちゃめちゃ欲しいんですけど、ドログバ含めてね、今回のラインナップってどういった内容なのかっていうところをね、皆様に徹底解説していけたらと思いますので、ガチャ全体の特徴とかね、戦士の能力含めて伝えられたらと思っております。ってことで、最後までお付き合いください。早速やっていきましょう。さあ、今回のスーパースターフェスレジェンドなんですけれども、通常枠星5確率 10% かつ星5選手が5人ということで、まあね、だいぶね、1人当たり手に入れやすいガチャになってます。最近多いよね、この1人 2% で5人合計 10% のガチャ、悪くないですよね。悪くないです。で、今回のこの選手たちなんですけれども、まあ、イングランドリーグスターズということで、プレミアにいる選手たちがラインナップに来てますね。ガチャ自体の評価としては、まあ、1人当たり 2% で出てくるっていうところも悪くないですし、特別獲得枠の数、ここもね、個人的にはいいと思ってます。ステップ1、3、5、7、8、10でそれぞれ用意されていて、まあ、20%、20%、20%、30%、40% とあんまり高くはないんですけど、ただ悪くはないよね。うん、これだけね、やっぱ20、20、20、30、40と数があるってことは嬉しいですよね。あと個人的に嬉しいのが、ステップ9のこのね、限界突破練習の2段階目かな。1段階目、2段階目がちゃんとステップの中で手に入るので、ここはね、個人的にはすごくありがたい。この間来たベルカンプのガチャと比べると分かりやすいんですけど、ベルカンプのガチャって限界突破の素材手に入らなかったんですよね。正直、能力アップ秘密練習や能力アップ極秘練習なんか、まあ、この先どうとでもなるものなので、これと違って限界突破練習1段階目としかも2段階目まで手に入る、いや、かなりいいガチャだと個人的には思います。うん、めちゃめちゃね、めちゃめちゃありがたい、すごくいいと思う。実際だって、この能力アップ練習の2段階目って、400金コインかな、全然安くないんですよね。うん、って考えると、それが手に入るのはもう激アツですね。そしたらね、ただ気になるのは皆さん選手の質だと思いますので、そこをちょっと見ていきましょう。ドログバね、大目玉ということで一番最後に据えさせていただきますので、まずはケパ・アリサバラガです。総合値 12,390 のゴールキーパー、現状のゴールキーパーでは第2段階レベル、上から2段階目の強さですね。まあ、アリソン・ベッカー、去年の年末に来た南米セレクションスターズのアリソンが 13,290 で、1人だけ総合値ぶっ壊れてたんだよね。それ以降、クルトワとか、まあ、クルトワ限定ジョーカーなのでまた別ですが、カシージャスとか、まあ、このケパとか、あとはアーセナルの時のラムスデール、まあ、そういった選手たちが全員 12,300、12,200 ぐらいのラインナップになっているので、ケパも順当にそこに入ってきてます。ただ、まあ、ケパのいいところはね、特徴4つですよね。12,300 で特徴4つとなると、なかなかやっぱり数が少ないので、まあ、ラムスデール、現状ポゼ最強ゴールキーパーだったラムスデールよりも、ケパの方が上ですね。ラムスデール、あとはエデルソンかな、ケパの方が上です。持ってる1個目の特徴はゴールキーパーマスター、ゴールキーパー能力ダイアップ、あとはシャット&ボール、セービング、飛び出し、発動率、特大アップ、フィジカルセーバーでセービング特大アップ、フィジカルがダイアップ、健康、セービング飛び出しダイアップと、まあ、本当にね、12,400 の総合値、しかも能力的にもセービング S、A、B、飛び出し S、B、ハイボール A、B ということで、まあ、メンタル B もあってね、全く隙がない完璧なゴールキーパーだと思います。まあ、最近ちょっとケッパね、スペイン代表でも正ゴールキーパーに選ばれるですとか、まあ、この間スペイン負けてましたけど、スペイン代表にもでね、正ゴールキーパーだとか、チェルシーでもね、またメンディの怪我もあり、徐々に出場機会増やしてきているので、まあ、評価高いっちゃ高いんですけれども、まさかこのクラスの性能で来るっていうのは正直驚きでしたね。うん、スキルも優秀で、まずはエレガントセーブ、スタミナ中回復かつセービングメンタル超特大アップ、
で相手フォワード選手全員のシュート、ダイダウン、かなり優秀なセービングスキルです。 A ランクのプリサイスブロックも一定時間飛び出しセービング、ダイダウンで対象選手のスタミナ中ダウンですから、こちらも強力なスキル構成ですね。本当に文句のつけどころがない、まあ南米セレクションスターズのアリソンほどではありませんけれども、まあ、負けず劣らず本当にいい選手なんじゃないかなと思います。お次ジェリーミナですね。この選手はね、個人的にはちょっと評価しにくいかな。まあ、総合値1万2000ないですってところと、あとは特徴3つ、まあ、レザルトタックルは対象選手のシュートメンタル特大ダウンなので、ゴールキーパーにつけてもねいいスキルだと思います。うん、シュートを下げるタックル系のスキルはゴールキーパーにつけてもね効果発動しますし、強力なのでいいと思います。ただまあジェリーミナ自身を使うかと聞かれると、手持ちにねサイドポゼッションの優秀なカバーリングがいないのであれば検討しますが、まあ、そうでないのであればわざわざ彼を起用する必要は現状ではそんなにないかなっていうのはあります。もちろん弱いわけではないんですけれども、最近の環境でいくとね、まあ、最高の総合値1万4000、その後が1万3000と来てるので、まあ、1万2000級のミナはね、まあ、どうしてもちょっと評価は低めになっちゃうかな。特徴3つっていうところも込みで、まあ、今回の中ではちょっと残念枠かなと思います。お次はね、もうプレミアリーグの中でも、もう期待の、もう本当にね、もう超評価の高いデクラン・ライスですね。イングランド代表でもそうですし、所属クラブでもそうですが、まあ私のね、大好きなマンチェスター・ユナイテッドも、なんとかライスを取りたいと。まあ、彼の市場価値はもう今100億円超えてるって話ですからね、本当に素晴らしい選手なんじゃないかなと思います。まあ、それにね、現実世界のその評判にたがわない性能で実装されたなっていうのが、感想です。まず結界パスとパスカット特大アップ、奪還の熟達者でタックル特大アップ、ディフェンス能力大アップです。まあ硬いね。結界でパスカット特大アップしていて、こちら連達者かな、タックル特大アップなので、タックルパスカット特大アップなんですよね。かつディフェンス能力大アップ、パス大アップ、能力的にもタックル SA、 パスカット BB、 マーク SB と守備能力不安がないですし、パス AB でビルドアップもできると、いや本当に文句のつけどころがない選手じゃないかなと思います。キャプテン特徴でフォワードのドリブル特大アップ、シュートパスカット大アップも嬉しいですね。まあ、この間来たね、中央突破のラモスのキャプテン特徴といい、フォワードの守備能力上げるのが流行ってんのか感はありますけど、まあ、ドリブル特大アップ、シュート大アップがあれば、パスカット大アップがねなくても強いので、まあそれだけで強いんじゃないかな。で特徴ボールサプレッサーも魅力的、クラッシュタックルもいいね。フォワード選手全員のスタミナ下げつつ、味方ミルフィルダーのスタミナ自分含めて回復させつつ、かつ相手フォワードのドリブル特大ダウンなので、まあ1対1フォワードに対して強力ですしね、まあ、本当に素晴らしい選手じゃないかなと思います。総合値が1万3000で1万4000級ではありませんが、問題ないんじゃないですかね。この能力だったら十分スタメンですし、ライス以上のポゼッションクラッシャーは現状いませんので、ライスいるだけでね、まあ本当にモーリーノ監督より硬くなるんじゃないかなと思います。お次 OMF マディソンですね。マディソンはねバンディエラだなって評価です。 OMF 司令塔バンディエラ、まあ、ゴールジェネレーターあり、バイタライズパスっていうね、まあ、強力な味方ミッドフィルダー選手全員のスタミナ中回復の強力な、スキルありますが、まあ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 、スタメン起用というよりはどちらかというとバンディエラでベンチに置いておくっていうのが現実的かなと思います。もしくはね、例えばマディソンをスタメンで起用して、後半から、ペドリだとかエミール・スミスローのようなねジョーカーに変えていくっていうのも一個手じゃないかなと思いますが、どちらにしてもジェリー・ミナと同じように1万2000球で特徴3つということで、現環境の中でトップクラスの選手ではないっていうのが、現実的な評価かなと思います。さあそしたら最後ディディエ・ドログバですね。いや素晴らしい選手が来ましたと言いたいところですが、まあ、ここはね評価分かれるんじゃないかなと思います。というのも彼1万4000球ですよね、総合値1万4000球で、で能力見ていくと攻撃能力すごい高いです。シュート SS、 ドリブル SA、 パス AB ということで、ドリブル能力値に関しては5000か、いやすごいね。シュートに関しては6000ありますから、でパスの能力値に関しても、まあ、4000弱あるということで、まあ本当にトップクラスの性能ですよね。ただね、ただ
同じストライカーだと戦術は違いますが、マルコ・ファンバステンがいるんですよ。で、ファンバステンの方が強い。まずエリアの背負うね、オフェンス能力とメンタルパワーダイアップですが、ファンバステンオフェンス能力トラップスピードダイアップのエリアの霊王を持ってましたと。でハイクリエイターシュートトラップ特大アップですが、ファンバステンはパスドリブル特大アップの極芸師ってやつ持ってましたと。でかつファンバステン特徴4つで、もう1個ブレイクスルーっていうね、シュートトラップスピードダイアップの特徴もあったんですよ。ドルクも特徴3つなんですよね。で勝者の嗅覚同じですと。まあ、マイティシュートが結構強力というか、かなり魅力的なスキルなので、まあ、ファンバステンのレジアスと比べて、いやただね、レジアスとねマイティだったらね、レジアスの方がねいいんですよ。ちょっとこれあのいいって言い切れないところもあるんですけど、マイティって自分のシュート特大アップなんですよ。レジアスは超特大アップなんですよね。なんで、マイティが、5回限界突破したゾウガの英雄が超特大アップじゃないですか。シュート超特大アップ。レジアスが限界5回突破ね、限界したん限界突破を5回した、まあ、マルコ・ファンバステンが持ってるやつだと極大アップなんですよね。要するに決定力はレジアスだと、まあ、マイティの方が汎用性はありますが、そう考えるとね、半年ぐらい前に来たミラン染めのファンバステンの方が同じストライカーで考えると強いんですよね、ドログバよりも。で当然バッチョとドログバで比べるとプレスタは違いますが、言ってもバッチョだろうと。でレバとドログバで比べてトントンって感じかな。ただレバは戦慄の支配者っていうキーマン特徴を持っていたので、個人的にはレバの方が魅力的だと思います。って考えるとドログバね全然悪くないんですけど、いやいいの来たねってほどではないんですよね。まあ、モーリーノ監督の中でポゼッションのセンターフォワードストライカーってなるとドログバが現実的かなとは思いますが、まあ、ただ無理してねドログバ使わなくても、これ本当に今回ドログバ取り逃したら、後悔するよねっていう性能ではないかな。それならこの間の私持ってはないですけどレバンドフスキーの方が良かったですし、この間の私持ってないですけどあれで良かったかな、マルコ・ファンバステンで良かったかな。確かにこのストライカーの枠はめるならドログバがドンピシャで合いますが、ポゼのストライカーなんでね、まあ、ただまあお茶濁してもいいんじゃないかな。5周年近いしね、今このドログバ取りに行かなくてもお茶濁してもいいかなと思いますし、どうしてもね私はもうポゼのポゼッションのストライカー以外は使いたくないんですと。戦術は必ず統一させたいんですって方は、個人的にはねこの SWCC の金トロフィー、またお前金トロフィーの選手の話かよって思うかもしれないんですけど、ここにねライテルって選手がいるんですよ。これね、このライテルって選手がポゼストライカーなんです。でしかもイングランドの選手でノースロンドン FC なので、バンディエラがね比較的乗せやすいよね。イングランドもノースロンドンもバンディエラも実装されてるので、ね、比較的この選手でもお茶濁せるんじゃないかなと個人的に思います。もちろんドログバの方が圧倒的に強いけどね。ってことで今回のガチャ解説はこんな感じです。ドログバすごく魅力的なんですけど、まあマルコ・ファンバステンとの比較とかバッチョの比較、あとはライテルがいるっていうことを考えると、個人的にはね今回のガチャ待機して5周年に備える方が現実的かなとは思います。ってことでここまでご視聴ありがとうございました。皆様の良きゲームライフに乗ってます。豆腐でした。バイバイ。